新たなバッジの入手法が判明。どうも、ゆうです。12月1日から新シーズンが始まりました。新たな武器やステージの追加、X マッチの実装、そしてビッグラン解禁とかなりアチチなアップデート。それに伴い新たなバッジも追加されました。ということで、今回は新たに追加されたバッジの入手法を紹介していこうと思います。ただし、これは公式が発表したものではないので、実際とは異なる場合があります。ご了承ください。ちなみに既存のバッジの入手法についてはこちらの動画で紹介しているので、欲しいバッジがある方はぜひこちらもご覧ください。5万回再生ありがとう。それではやっていきましょう。まずはサーモンランで手に入るバッジ。すでに発表されていますが、12月10日に解禁されるビッグラン。第1回ビッグランはスメーシーワールドを舞台に発生。そのビッグランで入手できるバッジがこちら。集めた金いくらの最高スコアを競い、上位に入ることができれば入手できる。ビッグランは数ヶ月に一度と頻度が少ないため、入手できるチャンスも限られています。このバッジを入手するためにもビッグランに合わせて予定を空けておきたいですね。そしてもう一つはこれ、新たに追加されたステージナンパ戦ドンブラコの評価バッジ。追加後一発目のナンパ戦ドンブラコはなんとクマフェスに合わせて登場。12月2日17時からなので、ぜひここも予定は空けておきたいですね。続いてショップ系で入手できるバッジ。まずはこれ、くじ引きに使った金額でもらえるバッジ。30万ゲソはアプデ後すぐにもらった人は多いかと思います。しかし3000万バッジを手に入れた人はかなりの金持ち。我こそが大富豪だって人はぜひ狙ってみてください。このバッジをつけている人は夜道の背後にご注意を。そしてくじ引き関連でもう一つ、くじ引きで大当たりを引いた回数でもらえるバッジ。これは使った金額もそうですが、かなり運に左右されるバッジ。ちなみに僕は一度も出たことがありません。そして最後は熟練度バッジ。新たに登場した13種の武器のバッジが追加。マルチベポナーを名乗るのであれば、これらもゲットしておきたいですね。噛んだな。以上が今回追加されたバッジでした。ちなみに今回のアップデートではギアも追加されているため、ギアブランドのバッジが入手しやすくなったかと思います。個人的にはロッケンベルグの金バッジが欲しいので、ロッケンベルグのギアがあったら即購入しています。今後も武器やギアの追加、そしておそらく新スペシャルの追加もされると思うので、引き続き情報を追っていきたいと思います。冒頭でも紹介しましたが、既存のバッジ全287種の入手法をまとめた動画も上げていますので、気になる方はぜひそちらのチェックもお願いします。少しでも参考になっていればコメント、高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。それでは以上、ゆうでした。バイバイ。